本日はツーリングでございます。ボンネビル T120 を、購入してから4回目のツーリングとなります。1200〜1300キロ走ったんかな。もうだいぶ走りましたけど、で僕は通勤はねドラッグスターの400を使ってるんですよね。なんで基本的に今はツーリング専用のバイクとなっておりますが、僕の奥さんが免許を取ったらドラッグスターの方を僕の奥さんに貸そうと思うので、通勤のバイクがこちらのバイクになるかもしれませんが、とりあえずっすね、大学生の子供が3人重なってるんですよ。6年間でかかった費用はいくらかと言いますと、工務店で家が買えるレベルでかかりました。そうですね、まあ、35坪ぐらいの家を標準仕様のまんま、建てるレベルでお金が、かかりましたので、僕のサラリーは頑張ったところで変わりません。じゃあどうするのかっていうと、まあ一縷の望みをかけて YouTube で稼いでみるかなっていうのが、今の段階ですよね。じゃあなんでお前そんな元ブログなんてやるんだよ、元ブログなんてニッチすぎるやろって思うかもしれませんけども、いやいやバイクもね乗ってみたらねもう最強に楽しいんで、でバイクの元ブログってね言うほど簡単じゃないんですよ。めちゃくちゃ難しいんですよ。でバイクの元ブログを真剣にやろうって考えた時に、まあね試行錯誤しましたよ、いろいろと。まあ撮影は別にいいですよね、カメラねバイクに設置してね撮影するだけなんです。問題はね録音です。録音、まずその録音がね難しいんですよ。今僕はカメラ使ってません。録音は IC レコーダー使ってます。そんなような、ことをして撮影に臨んでおります。はい、登録者はまあ約7000人ぐらい今いるんですけども、まあそもそも増えた理由は車の DIY とかで増えてきたわけですよね。車乗ってるからバイク乗るかっていうとバイクは乗らないですよね。免許すら持ってない人も結構いると思うんですよ。で免許持ってても、まあ、原理とかねそんなちっちゃなバイク乗ってて、僕みたいに大型乗ってね走り回ってツーリング行くなんて人はねまあまあ限られてくると思うんですよね。まあそんな中で誰に求心力があるのかなって考えたんですけども、まあそこはね頑張っていくしかないかなと思います。じゃあ国立大学と私立大学の学費の違いをね言っていこうと思います。はい、国立大学は安いです。医学部だろうが文系だろうが理系だろうがはっきり言って変わりません。年間52万円ぐらいです。入学金が約30万円。大学院に進むと大学院に入った時の入学金がいります。で学費は変わりません。私学の理系です。うちの真ん中の娘がね私学の理系に行ってるんですが、はい、いくらかかったかっていうと、まず入学金が20万円、年間の授業料は約150万ぐらいが4年間です。はい、150万かける4です。であと入学金プラスして、はい、いくらでしょうかってとこですよね。高いですよね。はい、じゃあ文系です。一番下の娘はね文系に行っております。入学金は変わりません。20万円だったかな。学費は、年間、110万円ぐらいかな。はい、そんなもんです。それは4年間です。僕の一番上の息子は一人暮らしをしてるんで仕送りもしておりますので、まあ、その仕送り代、あとはスマホ代と、インターネットの接続代払ってるのかな。はっきり天文学的数字といっても過言ではないぐらいお金がかかりましたので、まあそんなお金をねサラリーマンが稼げるわけがないんですよ。じゃあ貯蓄がそんだけあるかっていうと、僕1000万ぐらい多分持ってたと思うんですけど全部なくなりました。はいはい、なくなった上に借金です。まあなるねってなってくると、もうはっきり言ってバイクの1台や2台ぐらいのお金はもうねなんかね誤差本当に。でまあみんな卒業してしまったら、 YouTube がうまく稼げんかったら夜遅くに弁当買いに行って1つ300円ぐらいの弁当を嫁さんと2人で食って1日過ごそうかな。で1年ぐらい頑張れば僕のボーナスと嫁さんのお給料で借金を全額返済できるかなっていう、すげえ川算をしてるんですけども、はい、今回のツーリングは郡上八幡の大八さんで郷土料理を食べて帰りに養老軒というお店のデザートを食べて帰ることになっております。ツーリング早々マイクの配線が切れてしまってリアルタイムに録音ができなくなってしまったので後撮りで音声を録音しております。後撮りで音声を録音すると臨場感がなくなってしまうのであまり好きではないんですが、音質はねやっぱり後撮りの方が、コンデンサーマイク利用しているので、ね、非常に音は良くなります。今回は旧車会のイベントと勝ち合ったみたいで、旧車会の、ね、バイクの方と一緒に、走った
ことが大きな目玉じゃないかなと思います。郡上八幡に向かう途中のコンビニで200台300台ぐらい旧車会の方々が集まってるバイクを途中で発見しまして、マジかこれ、ほんとね、まあ、なんて言うんでしょうね、漫画で言えば最近流行った東京リベンジャーズの、ね、ワンシーンみたいな感じでコンビニにね、バイクが集まってましたけど、すごいなと。まあもし今回ツーリングじゃなかったらちょっとね、立ち寄ったかもしれませんけど、半端なかったですね。コンビニ通過して僕らはあんまり速度を出さないで隊列組んでツーリングしてたんですが、こちらの、旧車会の方々にね追いつかれまして、旧車会の方々の中に紛れました。リアル北斗の拳ワンシーンじゃねえかなと思いましたけど、これ百花集団じゃねえかなと思って、まあ出落ちのね、雑魚キャラ集団がよくバイクで登場するじゃないですか。僕はこの方々にモヒカンのヘルメットをめっちゃかぶってほしかったんですよ。もう絶対似合いますよね。そうなってくるともうマジでコスプレ集団で最強なんじゃないかなと思いますけども、僕は申し訳ないけどちょっと思っちゃいました。まあ当然ね、見事に僕らのツーリングチームの仲間とね、途中ではぐれてしまいましたんで、もうはぐれた以上はもういっそのことちょっと一緒に走ってみようかなということで、旧車会の方々にねくっついてね走ってたんですけど、まあね、早い早い。僕一応安全運転をモットーに、しておりますので、ちょっとねついていけなかった。仕方ないのでね、途中の立ち寄りスポットであるコンビニまで行くことにしたんですけど、どうすかね。まあバイク的にはねやっぱ200台ぐらいいたんで、あんまりね、まあ良くはないかな。まあ車の乗ってる人からするとちょっとねイラッとしますよね。まあまあ、まあ集団暴走と取られても仕方ないような運転だったかなと思っちゃうんですけども、まあバイク乗ってる人はね、またね、うわっとか思うんですけども、あのマフラーの音いいなとかね、うわ、あのバイク中古で300万するじゃんって思ってしまうんですけど、まああんま良くないですよね。まあということで、まあ良い子の皆さんは、周りに迷惑をかけないバイクの運転を心がけましょう。今回晴れてたんです。郡上のトンネルの中で対面通行の場所があったんですよ。トンネルの中で対面通行って僕初めて経験したんですけど、その対面通行のトンネルでかなり漏水がありまして、その漏水がまあひどくてバイクがビタビタになってしまいました。でもうバイクがビタビタになってドドドになってしまったので、コイン洗車で高圧洗浄機を使って洗車をして帰ったんですが、はい、こちらはねトライアンフさんで洗車の方法をね聞いていますので、高圧洗浄機をうまく使えて洗車できたんですけど、まあなかなかバイクで高圧洗浄機って使えませんよね、怖くてね。まあでもトライアンフさんで雨の日ツーリングをしたおかげで無事綺麗に洗車もできたということで、まあこんな感じでね帰宅をしてきましたけども、はい、まあツーリングはねまあいいですよね、やっぱりね。まあということで、今回は終わろうかなと思います。